さあどうも綿貫です、現在ね高尾駅にいるんですけど、まあ、今回の動画は、ね、高尾駅あんま関係ないんですけど、ちょっと時間があるんでね、ここで切符を買う動画を撮ってます。これからね北陸方面、富山を通って金沢を通って福井行くんですけども、北陸に行く乗車券って、まあ、普通に買ってもいいんですけど、一周乗車券、まあ、これ正式な名称じゃないんですけど、通称で一周乗車券っていうのがあるのを聞いたことある人もねいるんじゃないでしょうか。まあ、どういったものかっていうと、北陸じゃなくてもいいんですけど、どっかしら往復するときに、まあ、同じルートを行って帰るんじゃなくて、まあ、ルートをね環状にして、まあ、一周する経路で帰ってくる乗車券を作ると、まあ、そうすると何が起こるかっていうと、乗車券って距離が長くなれば長くなるほど基本的には安くなってますんで、単純な往復だと、まあ目的地に着いた時点で1枚でもう1回戻りで1枚ということで2枚に分かれちゃうんですけど、一周乗車券にすればそれを切符1枚でね収まるように距離を伸ばして1キロあたりの値段を安く済まそうっていう作戦ですね。東京からね片道で乗車券買うといくらなのかっていうと、富山だと片道6600円なんで往復1万3200円ですか。で金沢は片道7480円なんで、単純に往復だと1万4960円で、福井だと、これもね米原経由の方が近いのかなと思ったら、距離はね金沢経由の方が近くって、この片道8580円なんで往復が1万7160円ですか。ではこれでね北陸3県までの通常に往復した値段が出揃ったところで、早速ね一周乗車券買っていこうと思います。こういう特殊な経路の切符って窓口じゃないと買えなそうなんですけど、確かね頑張れば券売機で買えるはずなんで、ちょっとやってみますね。東京から北陸新幹線経由で金沢に行って、米原経由で東京に戻るというルートで買っていきます。これですよね。これで行きましたね。さあ、じゃあ無事にねこれで切符を買いましたね。一回エラーが出た時はね、マジかと思ったんですけど、東京発東京着みたいにね同じ駅発着にしようとすると機械がエラーを出すみたいですね。ただね、同じ東京都内である品川駅を、下車駅に指定したら無事にすんなり買うことができました。で出てきた切符がこちらですね。東京都内から東京都内、金沢、北陸、米原経由、1万3200円という値段で、でこの値段を、ね、思い出してみましょう。この1万3200円が、富山を、ね、北陸新幹線経由で往復したのと同じ値段になりますね。あと金沢の往復よりかは、1760円安くて、福井の往復になると3960円安くなってます。まあ、あくまで、ね、乗車券代だけの比較なんで、特急券代はねまた移動の仕方によって変わってきますけど、とりあえず乗車券代は単純に往復するよりね同等か安くなるっていうね結果になりましたね。それだったらね、まあ、富山は多分北陸新幹線で往復した方がいいと思いますけど、金沢だったらね特別な理由がない限り、これを使ってね行きと帰り違う道でね楽しむってことがねできますね。さあでも私はこの乗車券使ってどういった経路でね旅行することができるかっていうのをね、まあ、乗車する様子を交えて見ていきましょう。さあじゃあというわけで、ね、東京駅に着いたんで、まあ、北陸新幹線で金沢まで乗っていこうと思います。本当にさっきの一周する乗車券を買うのがこの動画の肝心なところなんで、ここから先は本当ただ乗ってるだけの動画になっちゃいますけど、まあ、よろしければご覧ください。で使う特急券はねちょっと駅弁の動画見た方はね分かると思うんですけど、東京上越妙高、上越妙高金沢で自由席を分けて作ってますけど、まあ、これ投資で買っても10円しか変わりません。分けて買うと6380円、分けて買わないと6370円です。じゃあね、とりあえず北陸新幹線に乗って金沢まで移動します。東京都内から東京都内ってね、なんか不思議ですけど、ちゃんと自動改札通れんのかな。
間通りましたね。多分ね、ちなみにこれ東京から東京なんで、ここでね東京駅で、あ間違った、一回降りようみたいに思って、東京駅の自動改札出るところに通すと、多分もう一周し終わったとみなされて回収されるんじゃないかと思いますね。まあそこは気をつけて、普通の降りる改札と間違えずにね、新幹線の連絡改札を通りたいところです。さあ、これでちゃんと通れるかね、行きましょう。よいしょと。あ、大丈夫だ。これで金沢で降りましょう。こんな感じで北陸新幹線をね、なんと金沢まで来て、あとはね一周して福井を経由して東京にね戻るんですけど、とりあえずね福井まではちょっと寄り道しながら福井に行くんで、主にね福井から東京に帰るルート、それをね紹介しつつこの動画をね続けていけたらなと思います。さあ、じゃあね恐竜の町福井駅にやってきました。そこに恐竜がいますね。恐竜動いてますね。動いてるから本物かもしれません。でまあこういった、ね、路面電車も走ってるようなとこなんですけど、まあちょっとねもうこれから帰るので、このね一周する乗車券ずいぶん赤くなりましたけど、これで東京に帰るとなると、まあ米原経由のルートでね帰るんですね。で米原経由って言っても、まあ白鷺で米原まで行って、そこから新幹線に乗るか、それか白鷺で名古屋まで行くんで、名古屋まで白鷺で行って、そこから新幹線で東京を帰るか、多分この2種類の、ね、選択肢が浮かぶんですけど、ちょっとね券売機で値段調べてみますか。白鷺を名古屋まで乗って、そこでのぞみに乗り換えると、だいたい所要時間が4時間、まあ、3時間57分か。これで行くと特急券代5280円なんですけど、米原乗り換えだと所要時間が3時間34分が、こっちの方が早いですね。あで5220円、なんとね新幹線使う区間が長いんですけど、こっちの方が安いんですよね。ということで、ね、こういう結果になりましたね。在来線を長く使う名古屋経由の方が安そうなのに、そっちの方が若干高かったと。まあ多分ねこの福井から米原がちょうど100キロギリギリなんで、この在来線の特急料金安く抑えられたっていうのもあると思うんですけど、これで特急券代が5220円ですか。北陸新幹線の東京金沢の特急券より安いですね。多分ねこの特急券も金沢から米原経由東京品川でも、北陸新幹線の東京金沢より安いんじゃないかな。で金沢福井行くならね、一周乗車券は結構ね効果的かもしれないです。まあ、であとはね単純にこの特急券を使って普通に、福井から帰るだけなんで、その様子をね、ご覧ください。では米原ですね。でここで光の東京行きに乗り換えるんですけど、まあ、乗り換え時間が約12分あるんで、まあ、そんな急がなくても大丈夫でしょう。多分どっかで、ね、ちょっと買い物ぐらいはできますよ。さあ連絡口を通ってきてもいいんですけど、1回ね、途中下車で改札の外にも出れるんで、試しにね外に出てきました。じゃあこれで、この特急券を通して、最後ね東京まで行きましょう。で13時57分の東京行きで、米原に泊まる光は新大阪から名古屋確定の代わりに、名古屋から先がね、小田原か豊橋どっちかにしか泊まらないやつですね。で通過待ちがある関係で、5分前ぐらいにはもう入ってきましたね。13時台の光はどうかな、自由席の混み具合は。あ大丈夫そうですね、端の車両なら全然空いてます。じゃ光522の自由席で、じゃあ終点の、ね、東京で下車しました。まあ、これでね東京から金沢、福井、米原経由で一周して東京に戻ってきたわけですね。最後ね自動改札に通すのももったいないんで、駅員さんに切符をもらって出てみましょう。さあじゃあこのね一周乗車券を使い終わって、東京駅に戻ってきました。いやーでも楽しかったな。
やっぱり、ね、行きと帰り別ルートでね使えて、しかも割安になるっていうのは、ね、本当になんだろう、ありがたみしか感じないですよね。ぜひね、こう普通乗車券で使う機会が少ない人はね少ないと思うんですけど、まあ、割引の切符はいろいろありますから、普通乗車券だと割高っていうこともねよくあるんですけども、まあ、使いようによってはねこうやってね距離を伸ばして、まあ、行きと帰りをこう同じ1枚にまとめたりすることで意外とね有効活用できたりっていうのもあるんで、まあ、ぜひね使えそうな方はやってみてください。じゃあこんな感じでね、この動画は以上になりますので、次の動画もよろしくお願いします。ではどうもありがとうございました。